こんにちは、シトレイです。今日はですね、パリファッションウィークスナップベスト10。次ファッションスタディ11月末からやるじゃないですか。はい。それのエッセンスもちょっと入ってる、今これは見とくべきスナップベスト10になっております。はい。9月10頭にパリに行ってたので、詳しくパリコレ特集を見てほしいんですけども、そこで動画を撮りながら私写真も撮っておりまして、ね、分かってない人もいると思うんですよね、多分ね。そうだよね、ただフラフラしてるように一応本職が見えないけどそうなんですよ。見えないですけど写真撮ってるところは動画撮れないんですよ、物理的に。そうなんですよ。今回ねいつにも増してすごく間違い探しみたいなトレンドなの。前回前々回って似てるってこと？そう、割とこうしっかり女性像がボンボンボン、今これっていう変遷があったんだけど、今は iPhone16 から17になったちょっとアップルにクレーム言ってます？いや言ってないカメラ良くなっただけとか言ってない逃しちゃうとトレンドを捕まえ損ねちゃうっていう、だからいつも以上に丁寧に見ておかなきゃいけないシーズンだった。なるほどですね。じゃあ早速見ていきますか。はい。パリの動画でも出したトム・ブラウンですごい素敵な人撮ったって話しませんでした？動画見た方は分かるんじゃないですかね。言ってましたね。あれを見せたいトム・ブラウンを踏襲しつつもトム・ブラウンを超えていくっていう、はい、スタイリングでした。ブランドってね、自分の個を生かすブランドとそのブランドの色に染まることを目的とするブランドって2種類に私分かれると思っていて、でトム・ブラウンは後者なの。そういうブランドって例えば3種類私は持っていて、はい、リック・オーエンス、はい、コム・デ・ギャルソン、トム・ブラウン、なんか分かる？はい、分かります。世界観に自分というものを入れていく、はい、パッと見トム・ブラウンなんですよ。トゥートム・ブラウンなんですよ。なんだけどこの上のジャケットね、古着なんですよ。で古着のナポレオンジャケットでよく見ると古いのね。でちょっとヴィンテージ感もあるから、トム・ブラウンとヴィンテージって相性悪いやん。シワの一つもついてますみたいな、と古着って違うじゃん。でもまとまってんの。多分色味だと思うんですよ。紺色、なんかそこがすごく上手だなと思いましたっていうとこですかね。でよく見るとこのスカートも後ろ前反対なんですよ。トム・ブラウンのタグって後ろについてるんだよね。それね、よく見るとこれ前についてるじゃないですか。ってことは前後ろ反対に来たと。でなぜならばっていうところで、ここがちょっとしたアクセント赤あるのが割と効いてる。ないと綺麗にまとまりません？爪痕がなくなるというか、このトリコロールがあるかないかで全然変わるのと、あともう一つは袖、ちょっとここグダグダってなってるじゃないですか。トム・ブラウンそんなことしない。トム・ブラウンここピッてやるみたいな。そうですよね。絶対短いですもんね。そう、それも外しているんだけども、でも全体的に見るとなんかこれは誰かなって思わせる力がある。この方はなんか会場に来てた方ですよね。来てた人。確かコメントで誰々さんですよねみたいなのが書いてあったと思うんですけど、 YouTuber の方だった。おしゃれ。私が今一番気になってる人です。あと個人的にはヘアスタイルのこのボブな感じもコレクション会場で割とボブ見かけて、あれ？そうなんですか。ちょっと気になる。髪型もトレンドなんです。あるんですよ。はい、じゃあメイクつながりで、はい、これもちょっとパリのファッションウィークボリューム3かなでご紹介した下が割れてる子のご紹介です。下割ってるんでしょうね。割ってる子ですね。こんな彼女でございました。なかなかがクセクセ強しでございます。こんなファッションしてたんですね。そうなんですよ。そのまんまじゃないですか。本当そうですよ。ベルトいっぱい巻いてみたいな。下割ってそう。下割ってそう。下割ってなんぼくらいな感じですよね。パンクの向こう側ぐらいにいってるし。そうだね。本当にビヨンドパンクみたいな。ジバンシーにいたんだけど、ジバンシー入ってなかったからパリのキッズ。ただ今後どう化けるかわかんないですけどね。トレンドの話になると彼女のブーツかな。実はブーツもトレンドの形っていうのがあって、これはファッションスタディで細かく話すんですけど、彼女もそのブーツの片鱗をまとってる感じかな。このダボダボした感じですよね。ツツみたいな感じですかね。前から言ってません？それなんだけど、ちょっと進化しているんですよ。なるほど。ツツアンドみたいな。その辺はじゃあファッションスタディで。ファッションスタディで。スタディすればいいわけです。スタディしてください。トゥギャザーしようぜみたいな。スタディしようぜ。はい、じゃあ次はもう一回メイクつながりいってもいいですか？メイクチャンネルになった。最近メイク好きですね。
この彼女を撮らせてもらってから、はい、私のチークの入れ方が変わりました。見てこれもう K-POP かチャイニーズの有名な人、アジアの、はい、なんだけど、分かる方いたらじゃあコメント欄にそうぜひ書き込んどいてほしいんですけど、チークここじゃなくてポーってお風呂上がりのポーってなってるじゃないですか。可愛くない？なるほどね。やり方としてはあるんですか？あるのよ。あるんですね。この翌日から私そうなっているので、よかったらファッションウィークの動画見るとポーってなってる。もうファッションウィーク中にやってたってこと即採用じゃない。多分これ中身だからボリューム通過するよ。私でもここポーってなってる。でも顔も可愛いんだけど服も可愛いんですよ。彼女の場合もヒール履いてるじゃないですか、サンダルか、だけどここボリュームあるじゃないですか。すごいですね。なんかこういう足元のボリューム感が今っぽさにつながっていくんだけど、だからブーツの太さにもつながっていくっていう、朗報じゃない？足に自信がない人はこうすればいい。確かに例えば足がちょっと太いなとか、大脚でちょっとコンプレックスあるなって人は、今シーズンはありがとうっていうシーズンです。そうですね。じゃあ次は顔つながりいきますか。もう顔ばっかりじゃないですか。なんですか。顔もファッション。顔もファッションだけど。そう。ドン。アンリアレイジかな、紹介状だったと思う。多分これもアンリアレイジのメンズじゃない？トップスがですか。なんとなく違うかもしれないけど、なんかこの感じアンリアレイジ感ありますよね。あとこのパンツとかで、何かっていうとこの顔を見てほしいんですけど、尋常性白斑っていって色が色素が抜けるちょっとこう症状というか病気みたいなのが、全身こう黒いブラックな肌だったんだけど、多分抜けてって今ちょっとこういうのになってるんだけど、それをチャームポイントに変えてるところがすごく素敵だなと思って。なるほど。チャーミングが自分のこと分かっているから、洋服も割とちょっと洋服がチャーミングじゃないですか。そうですね。だから自分がこうなったから、このキャラクターがチャーミングキャラになったから、それに合わせた服装を選びに行ってるっていうのが、そう自分のことも理解しつつ、変わるであろう自分を生かす方向を多分模索しているんだろうなっていう、そのいう強さはあるなって思って微妙に感動してしまいました。キッズつながりでいきますか。出たおなじみのレギュラーじゃないですか。ご存知ですよ。年に 1,2 回ね。これはですね、マチエル・フェカルですね。今回パリコレでも取材させてもらったんですけど、1時間遅れですよ。そこなの？いや、私が行った段階でリハしてたからこれ遅くなるだろうな。クレーム多いな今日なんか。ってことはですよ、あなた、入れないわけですよ。そうずーっとこの人たちと待ってる空間の中で。空間でずっと待ってるんですか？空間の中で私転生したかなみたいな。でこうなんかやることないか、撮ったりもするし、彼らのこうどういうふうにこう行動を見てたりもするんだけども、それぞれはここで仲良くなるんですよ。1人が2人になって、3人になって、4人になってみたいな、で気がつけば仲間になってみたいな友情の作り方を私はこう観察しておりました。素敵素敵。いいっすよね、確かに。だから1時間遅れの意味あったんですよ。定時にやると集まんないから。定時にやると話すきっかけないから。そうですよね。やることないから話すかないじゃないですか。しかも老若男女世代を超えてですよ。このマダムとかって割とそっか、世代が違いそうなでしょ。だからあと同じ系統ではあるけど、若干ちょっとこう悪いやつとカラフルなやつと違うじゃないですか。若干キャラ違うけどなんとなく一緒みたいな。なんかこのカラフルな感じが私割とでも今っぽさもあると思ってて、今シーズンすごい色と柄のシーズンだなと思って、これちょっと極端に振りすぎてますけども、ポイントとして覚えておくべきは、色と柄はちょっと、今シーズンは意識しておいた方がいいかな。じゃあ次はどこ行こうかな。正統派行きますか。もう落差すごいな。もうちょっともう頭追いつかないんですけど超正統派じゃないですか。超正統派ですよ。ファッションとはこんなに幅が広いのかと。そうですよ。エルメスですね。どの辺がポイントなんですか？そうだね、ここしばらく続いているクワイエットラグジュアリーってあると思うんですよ。ザローとか、そちら系の。でエルメスもその中のカテゴリーとしてはね、クワイエットラグジュアリーなんだけど、その中にも今シーズンはちょっとだけ違いがあるんですよ。
で、ホワイトラグジュアリーっておとなしいイメージ、上質でおとなしいシンプルだけど、ここも色入ってるんですよ。首元ですか？そうですね、具体的に首元で、エルメスのショーも多分取材させてもらったんですけども、結構スカーフ使い多くなかったですか？多かったですね。なんかこう、あも使える、こうも使えるみたいな。で彼女もスカーフ使ってて、洋服自体は白とベージュシンプルなんだけど、ここに色を入れているとか一つの特徴と、私これ何なんだろうと思ってたんだけど、スカーフのベルト、そういうアイテムがあるのか、もともとスカーフについてるかわかんないんですけど、そういうアイテムが出てきたっていうのがちょっと面白いなという。従来だったらその首がないバージョンないか、同じベージュのスカーフとか白のスカーフとか、色を極限まで抑えているのがクワイトラグジュアリーって感じだったんだけど、今回はそこにもちょっと遊んでるから。しかも彼女もボブじゃありませんでした。じゃあボブつながりいきます？どういうつながりなの？ボブつながりってこの彼女もしみじみおしゃれだなって思ったのがこちら。ボブもボブなんですけど、足元もそうなんですよ、太いよね。私が感動したのはこの青ですね。全体的に地味色じゃないですか。ここにちょっとピカッと青入ることですごい全部が締まるなっていうのと、小物が空気通がなくにベルト太いんですよ。そこもポイント。バッグの大きさも特徴ですね。じゃあ大きいのかなですね。やっとみんな気づいたんだよ、ちっちゃいバッグ何も入んないって。全く見なくなりました。なんか希望しか入ってないでしょもしかしたら先シーズンの4、5出来ウーマンからの流れかもしれないですね。次はですね、これもちょっとトレンド感というか、まだちょっと私の中でも分析中なんですけど、気になるトレンド、これですね。靴下。これ靴下ないと割と地味じゃない？そうですね。取るものなくない？あと同時に4、5出来ウーマンの流れを組んでませんか？タイトスカートみたいな、メガネみたいな。でも色で、あれ？みたいな。なんで緑色、なんか違和感あるみたいな感じが少し今っぽさにつながってるなっていう。やっぱ小物って言ったら分かった。でもシルエット的には前回のトレンドを踏襲しているところと、彼女が不思議だったのが、撮らせてもらう時は普通にこういうじゃないですか。急にこれし始めたんですよ。腕を組む。腕組むのはラーメン屋が経営者しかいないですからね。理由はあるんですか？でも私も分かんないですけど、意味なくしないじゃないですか。多分彼女なりの女性像があって、その女性像はこうなんだろうなって思って想像ですよ。学校の先生ってこうじゃない？ストイックな先生感というか、4、5出来ウーマンの流れをポーズで示しているのかな、やりたいのかなっていう、彼女の中のテーマがあるのかなという想像ですね。じゃあ微笑ましいもの見るカップル。かっこよくない？これは強めのブランドジバンシーです。ジバンシー。しかも雨のシャンゼリゼです。雨のシャンゼリゼをこの絶対なんかするじゃんみたいな早く裾上げて気になるわみたいなちょっとこうやってほしいわみたいな。ジバンシーを着てるかもしれない。多分中入ってたからジバンシーですね。彼女の肩にちょっとこう乗せる感じ良くないですか？いいですね。で彼女もちょっと肩預ける感じ良くないですか？いいですね。かっこいい。かっこよ。じゃあ次はもう最後か。パリの最後のショーで撮ったメリル・ロッケで撮らせてもらった彼女がこちらになりますね。これもやっぱさっきもお話しした柄かける柄になってませんか？すげえかっこいいですね、この人。でしょう。なんかうわすごい、上チェックなんですね。そう、チェックに花柄かな何柄かなみたいな。でこのベルトもなかなかクセクセ強いし、なんか水玉でかくしたみたいな。ほら待ち受け。じゃあ今年の一番だったということですか？私の一番でしたねあとポイントが、久しぶりに帽子かぶってる人多かったんだよね。彼女もしかりなんですけど、ここしばらく帽子ってそこまで大きな流れにならなくて、2シーズンくらい前にちょっと水平参帽ちょっと流行ったかなみたいなくらいなんだけど、今シーズンはバリエーションがたくさん出てた。詳しくはどんなバリエーションかちょっとスタジオ見てほしいんですけど、そこら辺が今シーズンのファッションの流れを組んだ特徴かな。さあ全部見てきましたけど、はいちょっとMVS はじゃあその待ち受けの方っていうことですかね。かな。なんかメリル・ロッケってスタイリングがすごいんだなって思ったんですよ、ショーの映像を見て。なんか
こにいるお客さんのレベルなんだなっていうか。そうだね。らしいし、ザ・メリル。そうそんな気がして。メリルその他にもたくさん撮らせてもらったんだけどさ、結構お客さんのレベル高かったよ。いやそうでしょうね。レイさんが好きそうな感じの人が多そうな。癖強いけどその癖強いくせにさらっとしてる人が多かったな。じゃあファッションスタディは改めてどうすればいいですか？概要欄を見ればいいですか？そうですね、概要欄に URL があるので気になる方はぜひぜひご受講いただけたらなと思います。11月28から12月の14、約2週間でオンラインでいつでもどこでもその皆さんの好きなタイミングで見られるので、ぜひこれは今回は細かい違いをチェックしておいてもらいたいなと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。